ただまあそのうち運営も永久 NG 機能と1週間 NG 機能っていう2種類は分かれるんじゃないかなと思うよ。選択と NG 入れたら永久だけではなく1週間とね、例えばこの選べる。まあそんな感じだと思うよ、俺は。きっと。俺は NG 機能っていらなくて、ニコ玉にミュート機能が必要だと思う。コメントを打てない。放送視聴はできるけど、コメントが打てませんよっていう機能。その上で、それが何分間とか。ね。何日間とか。まあ1週間。まあそういうのがあるんだったら、ニコ玉だったらいいんじゃないかなと思うよ。お前、見るを利用して、企画の宣伝とか、なんだ見るって。バカじゃないの、お前は。見るってあれでしょ、配信者の女性の方でしょ。ね、いるよね。見るってわかんないけど。最近金金言う配信者増えすぎて、コメ欄もつまんねえの多い。それはニコニコ？ニコ生はちょっとわからんけど、面白い配信がないというイメージかな。配信者が転がってないというか。なんか、なんだろうな。ふわっち。金かね。元からじゃないの。ふわっちだって。お金目的に始めてるんだよ。ふわっちの配信者の多くの配信者たちが、お金を得たいがために配信を始めてるんだから、金かね言うでしょ。まず、あのな、その夜のお仕事をしたりとか、そうしちゃったりとか、ね、お金が稼げなくてこうやってね、無職でっていう人たちが、ね、ふわっちやってるのに、金目的で配信始めてるのに、金かで言うでしょ。そういう人たちの配信サイトなんだもん。まず、ふわっちはね、金を目的に配信をみんな始めてる人たちが多いのに、当たり前じゃん、そんなのは。それを分かった上で皆さん使用してると思うし、俺が見てる側もそうだし、やってる側もそうだけど。ふわっちは金目的だからね。みんな配信始めてるきっかけが。昔からいる古い人たちは違うけど、ゼロワンとかそこら辺は違うけど、他の人間たちは、やっぱり新しく始めた人間たちは、ふわっちはそうよ。まず、住み分けとして。まあ出会い目的も、まあそういう、そうそうそう。何かしらの目的があってやってる人よね、ふわっちは。金。もしくは出会い。まあこうやって目的があってやり始めてる人が多いんじゃない？正直大層。逆にニコ生とかツイキャスはそれが少ないというか、そういう人たちが多いサイトではないっていう。だから住み分けはできてるんじゃない？金稼ぐなら、気楽なふわっちっていう。ついけさ、金稼げるけど、じゃあお茶箱ってめちゃくちゃ飛んでるところある？ここなのよ。ここ。お茶箱がポーン、ポーン、ポーンって、ね、すごい飛んでるところある？ないでしょ？ふわっちって違うじゃん。爆投げしてくれ。花火ポーン、ポーンってね、10発ポーン、ポーン、ね、でっかい高額アイテムとか、なるじゃん。でもそうじゃないんだよ。全体的に見ると、ツイキャスは安定して収入は得れるかなっていうところかな。いや、金杯ぐらいのレベルで茶爆がすごいって言ったら、まあ、たかが知れてる。安定してツイキャスは収入を得れるなーっていう、毎月毎月収入を得れるなー。ふわっちは、そのワンチャンあるなーっていうところかな。まあ、ジョリさんはちょっと違うんじゃない？あの人は。ジョリさんはね。これは大きく分かれると思う、俺は。だからお金稼げないのみんなふわっち。ね。で、まあね。ある程度人気が出ないと安定した収入を得れないので、まあある程度人気を得てから収入を得るんだったら、ここのツイキャス。で、ワンチャンね、ジジイ騙して、ね、バハムートのこと飛ばしてもらいたいんだったら、ニコ生、ニコ生。顔がね、可愛い女の子ならば、ニコニコ生放送。ね、若くて顔が可愛い、女の子でバおっさんからね、ニコおじのおっさんから金せしめてやろう、ね、バハムート飛ぶだろうってやるのがニコ生です。お前から見てすごいキャスだし、俺もあまり知らないんだけど、雑談界隈だけの話になってしまうからツイキャスね、モンジョリさん、これ石川のるゆき、
うん。野田。まあ、でもいっぱいいるよな。いっぱい。いっぱいいる。PJ、ナーボー。ピンキリだけど、ピンキリだけどいる。エピゾーは別にまあ俺はあんまりそのすごいとばいっていうかその人を集めてる動向っていうのもあるんだろうけどなんかその放送が別に自分が面白いと思うところが1ミリもないからだからなのかもしれないけど、うん、その部分かなそこら辺かなあまりちょっと知らないのであれだけど、うん、そこはあるかな、うん、なも多分その数字で計算、数字だけを見たら、数字だけを見たら、ここでやっぱ追加するすごいのは、モンジョリとこれ。この二人、石川、三人だな。石川、これ、モンジョリ、これかな。数字だけで見たら。数字だけの以外の部分で知名度だったりとか、もしくはトークの面白さだったりとか、そういう部分で、だったりとか、いろんな企画をやったりとかと考えると、まあ今先ほど出したね、ナーボーとか TJ とかももちろん入ってくるなと思う。瞳孔を開いてたら死んでまーす。闇か、まあ正直じゃあ、相談頼りがなくなったらどうなのか、まあなくなりゃしないからなんだけど、闇か、まあ継続してるからすごいとは思うけど、なんか、どうだ、まあ闇もすごいんじゃないですか。でもそうなっちゃうんだな。闇もすごいんじゃないんですかって自分が思ってて言うっていう感じより、あ、リスナーに言われて、あ、闇もすごいんじゃないかなっていう思うぐらいかな。どうぞ。闇は彼女できてほしさ。人に言われてすごい、例えば、狛江は面白いぞって言うけど、面白い面白くないの価値観については、これは正直人それぞれだから、そうそう。なんで、これは言えないじゃん。人が多い放送が面白いっていうのも言えないので。うん。優雅の時代は終わったよね。終わったな。とっくに。うん。ここにしがみついてるだけだもん。俺とか、金映えとかは。ここにしか、このインターネット生放送にしか、しがみつく場所がないから、俺と金映えは、しがみついてるだけで。そう、終わったなりに頑張るというかしがみつくだけよ。ドカ X もそんな感じ。そうだね。ドカちゃうね。そうそう。それはあるわな。いやいや、金馬別の意味じゃなくて、配信者としてもそうだよ。おすすめ規制あるサイトでやってんだから、ずっと。今日もキャス配信ありがとう。いい。うん。お前と金馬一緒にすんな。金馬に失礼。終わってんだろ、完全に。おすすめ規制かかってて、通常の閲覧の、な、幅、振り幅が高いだろ。今もちょっとね、死ぬかもしんねえからって言って2000人ぐらいとか1800人とか呼んでるじゃん。でもさ、規制かかっててさ、ね、800人とかある時もあればさ、ね、それ以下の時もあるじゃん。さ、俺ぐらいの350人とか400人ぐらいの時もあるし、それを考えたら、金杯は終わってるだろ。どうしたって、ね、安定して1000人ぐらいの閲覧が来ないじゃん。それはおすすめ規制だから。終わってんだって、そのサイトでやってる時点で。おすすめ規制がかかってるサイトでやってる時点で。でも他のサイトやってもね、やれないじゃん、金杯。よっさはツイキャスじゃないでしょ。それフワッチの配信者でしょ。金杯は、そう、フワッチ A 版でしょ。で、ニコ生もやらないでしょ。ね、やらないでしょ。だから、金杯は終わってんだ。ニコ生じゃ多分稼げないと思うし。そうするとキャスしかなくて、TikTok じゃバンになっちゃうだろ、ちゃんの放送じゃ。どこ行っても変わらん、ラスカンどうなんだよ。
ラスカンの話は名前出すとやめてあげて。病むからあの人、うん。ラスカンはね、ちょっとね、ラスカンはもう取り返しがつかないもんね。どうもこうも。どこでやろうが閲覧数変わらない。すごいね。一時期ツイキャスね、バンになってて、ふわってやってたけど、ね、ツイキャス戻りたいって言ってるけど、やったはいいけど、33人とかしか来ないじゃん。40人以下でしょ。ふわっと変わらないんだもん。すごいよね。だってさ、だいたいさ、ふわっち既存のリスナーさんってさ、こうやってできるはずだけどさ、多分キャス既存のリスナーがふわっちに来てるだけでしょ。そっから伸びもしないってこと。ライブランキング1位、くるちゃん。ふわっち。深夜っちょが TikTok やれてるから、金梅もバン平気かも。無理だね。無理無理無理。金梅なんか秒殺だよ。くるちゃんがランキング1位、くるちゃんってふわっちだっけ？ほんとだ。終わっとるよ。な？閲覧375人。俺が354人。な？俺がふわっち行きゃ1位ですよ。A 版だけど。あれ？おすすめ規制で、僕ね、356ツイキャスで。まあ、ツイキャスの方が人が集まりやすいと思うよ。でも僕がふわっち行ったら確実にこんなの超えちゃうでしょ。まあ、僕の平均ふわっち時代って500人は絶対超えてたので、500人以上は絶対いるのよ。そんなにめちゃくちゃいるわけではないけど、500から800くらい。まあ、そう考えたら、まあ、このレベルなんだなっていう安定がないんだろうな、多分このふわっちの配信者たちって。閲覧数に、視聴者の固定リスナーが、その安定したレベルが低いんだろうな、きっと。地に足がついてないというか、みんな。ね。ゼロワンが TikTok 始めてからこんな感じ。800は言い過ぎじゃないよ。だいたいそれぐらいです、僕の。ふわっちだよね。イベント女芸しかないから見なくなった。俺もふわ見ないね、あんまり。俺もまあ、あんま見ない、ね。つか、そのふわっちね、まあ A 版になってるつもあるんだけど、お前がふわっち A 版になってから、ふわっち見なくなった。どんだけだよ。俺に引っ張られすぎだろ、それ。俺が A 版になってるから見なくなったのもあるけど、見る放送が限られる。正直、その、ゼロワン、セイジ、パルパル、もうこの3人だけでいいんじゃない？ヨスさんと。4人か。ヨスさん、セイジ、まあ、セイジ見なくてもいいかな。まあ、セイジ入れよう、一応。セイジ、パルパル、ゼロワン。この4人でいいんじゃない？まあ、セイジ見なくてもいいよ。正直、ゼロワンと、パルパル、ヨスさん、ここ見とけば、ここ見ておか、見とけばいいだけ。いや、面白いんじゃなくて、人間関係だったりとか、ちょっと流れが見れるというか。養分はツイキャスってイメージだな。イキリスト、まあ、興味がない。その地に足がついてない。だから閲覧数が高い時もあれば、今低いでしょ。こうなる。あのね、何か、ボーンと上がる時で人が多い時はあるけど、結局元に戻った時に、どのレベルに下がるかだよ。ある？何千人って呼んでた人間、何か祭り事があって何千人って増えてて人気がある時ある。でも絶対落ち着く時は来る。落ち着いた時に視聴者が何人になるか。ここなんだけど、ふわっちってみんな100人以下とか100人ぐらいになるんだよ。みんな。全員。これが安定して300とか500とかを稼げる視聴者が、配信者がいないんだよ。少ないの。先ほど出た、ね、イキリストさんももちろんそうだし、な。まあ、こういう人たち。こういうのが、まあ、ちょっと、地に足がついてない配信者。もっとね、ちょっとね、地に足がつくような自分の配信者はこれだっていう売り。これがあると変わってくるんじゃないかなと。それを継続的にできること。便所は、もうね、なんでだろうね。あいつだけはわからない、これ。なんで落ちたか。配信サイトを使い分けて配信する暇人が増えた。それはね、一つの配信サイト、これ、わかるじゃん。他のサイトで通用しても他のサイトで通用しない配信者はほとんどです。ほとんど。これやっぱ、どこのサイトで行っても通用する人間ってやっぱりある一定の人間だけじゃない。
うん、ある一定の人間だけ、うん、これはななかなか難しいです。サイトの色が違うので、うん、配信で、生き様ってイメージから作り物で金儲けのイメージなんかあイメージだった、うん、5人でもまあ不安ね、金持ちがいればな、キャスから他サイト、いや、まず、ニコニコ生放送から他サイトに行った人間、だそう。うん、ふわっちに行った配信者、だそうよ。他サイトに行った際、キャスもそうだけど。ほとんど失敗してる。視聴者で言ったら、視聴人数で言ったら失敗しているんだよ。うん、ラミヤさん、ふわっち、ドカ X、ツイキャス。な。そして、まあ、他にもいるだろう。ニコニコから行った人たち。悲惨な閲覧数じゃない。あの閲覧数を見てどう思う？ビッグニート。なんでニコ生で中堅、もしくはね、その子さんで中堅のレベルの人間たち、な、そこら辺の人間たち、ニコ生ではそこそこ人気あった人たちが、ふわっちとかツイキャス行ったら、視聴者100人レベル、もしくはそれ以下なの。結局、リスナーに助けられて、ニコ生のリスナーのコメントに助けられて、人気があっただけで、結局、自分の放送というものを行えないからそうなってて、お金に引っ張られてるんじゃないのかなと思うし、まあこれが結果なんじゃない？成功してる人間はやっぱりいっぱいいるじゃん。何人か、まあもちろんこれこれとかね、石川とか別格なんだけど、ね、野田とかもキャラ変して変わってるけど、でも、まあ俺は特段上がるわけでもなく、特段下がるわけでもなく、どこのサイトでもこうなんだよ。わかる？俺が一番安定してると思う。まあここおすすめ規制なのが悔やまれるけど、これは仕方ないことなんで、おすすめ規制じゃなきゃもっと人が増えるわけだ。でも、おすすめ規制でもある一定のこのレベルを高い位置で維持してるじゃん。あれ？うん、ドカちゃんとかと比べたって、他の配信者と比べたって、そう考えると俺は安定してるんじゃないか。どこのサイト行っても、TikTok 行ってもね、ふわっち行ってても、ツイキャス行ってても、ニコニコ行ってても、視聴者の数はまあある程度安定している。レベルの高さはあるよ、もちろん。ここはね、石川とかこれこれとか比べると、TikTok や、TikTok ね。そう、コンスタントにね。そうそう。YouTube だけは失敗。継続をしてないからな、あそこは。継続をすればまた変わるんじゃないかなと思う。全然やってないじゃん。ね。やったってもう10回やってないからよ。しかも短い時間。つばにゃんが大体どこでやってるのかもわかんないわね。ちょっと飲み物買いたいなぁ。まあそんな感じですよ。コーヒーもうなくなっちゃった。全部、トロカフェ。あれ、カップラーメンっす。ない。